ああいうね、ああいうのも降ってくるからね、そうそうそう、怖いんですよ。メガネ、おおこれ見せてきました。Kumusta mga pre? Ito yung laban ng Pinoy na si Christian Ligan sa Japan noong August 2 lang. Nakaharap niya ang Japanese boxer na si Ayumu Hanada para sa 8 rounds na suntukan na ginanap sa Osaka, Japan. Panoorin natin ang highlights. ほとんどこの成績を積んできたという原田歩夢。日本では自身のこのままじゃはい。4、5戦はメキシコで積んできたってことですか。そうですね。メキシコですとかあとはマニラでも戦った経験もあるというキャリアが残っています。で久々の試合ってわけではないんですね。そうですね。前回の対戦、2025年の11月です。試合自体も結構久々にはなっています。なるほど。はい。この1月1日に日本に戻ってくることを SNS で発信をしました。会長はどう見てますか。週1回ほどね、武藤ジムでスパーリング来てくれてて、はい。そんなね、子供の時からメキシコ行ってるわけで、だったね。そうですね。これはこの野代さんもおっしゃったんですけど、あまりこうメキシカン、いわゆるハイファイターみたいな綺麗なモーションしますよね。そうそうそう、きちっと日本のボクサーのね、綺麗なスタイルですよ。ガードも硬いですしね。自身ちょっと9ヶ月ぶりのちょっとボクシング、このリングの上ということになってるんですけど、一度この2023年頃に、この日本で戦っていた際には真剣阪神ジムの所属で、この日本に再びこの今日移してのこの2026年の戦いはこの小ボクシングジムで戦いの場を移しました。しっかりとジャブからのこのボディ。だからね、日本のボクシング関係者、ボクサーなんかでも、メキシカンスタイルが好き相手ね、メキシコによく行ったりとかいう人おるけど、彼はないですって言ったら、あ、そうなん言うて。もともとそのメキシコに興味を持ったきっかけは21度防衛無敗で引退したリカルド・ロペスに憧れて、そうなん。正統派ボクシングですよね。それでもう本当にもともとボクシングは10歳の頃からやってたんですけども、よりそのメキシコっていうものに対しての憧れはそこで強くなったというエピソードが載っています。対するクリスチャン・レガネはこれフィリピンの出身です。今回この日本でやるのは初めてですね。あ、そうなんですか。フランカーやからね、今ね。これ花田君勝ったら OPB フランカーに入るから。そうですね。この日本での本当にこう3年ぶりの一戦でいきなりこのランカーに名乗りを上げるというところになります。さあしっかりとこのジャブをつきリングの中央でしっかりと戦えている印象は花田歩夢。蒋会長はね、ほんまやったらフライ級でやりたいっていう。今現在はねこれ第7試合スーパーフライ級で戦っています。フライ級でこんだけのタッパーあったら結構な。そうですよね。大きいですよね。フライ級やったら。さっきの50キロ契約フライ級相当ですけれども、砂川も170センチと本当にこの階級にこれぐらいの身長の選手がいたっていう。これ勝ったらほんなら長嶋君とどうですかって言おうか。その高身長のね。そうそう。変わったよねって言ったら。砂川選手ですね170センチ。長嶋選手はね、やっぱり砂川選手が大きいから、それに対抗するように練習してきましたって言ってた。練習してきたことがやっぱり試合に出てたよね。そのやっぱりこうね、その高さある砂川に勝ったら長嶋とこの高さのある花田との対決。そう楽しみなんですね。どうでしょう。なんかなと思ってそうでもないかな。もっとなんかフィリピンやったらブンブン振り回していくのかな思ってましたけど。そうですね。本人的にもやはりこうアグレッシブなファイトスタイルと自分ではこう語っていたところがあるので、それをさせてない部分が会長。もちろんそれはあるんでしょうね。ありますかね。この花田歩夢の日本での直近の最後の戦いとなった2023年1月のアサエル・ビラル戦。このアサエル・ビラル。ナイスボディ。この内訳もボクシングを見ているとこう会長やっぱり花田のボクシング非常に綺麗な。いや綺麗ですよ。綺麗ボクシングですよ。ジャブついてね、ワンツーって言って。10歳の頃に近所のジムでボクシングを始めて、中学校2年生の頃から、井岡ジム、現在の小ジムですね、でキャリアを積んだという花田。ああいうね、ああいうのも降ってくるからね、そうそうそう、怖いんですよ。メガネ、これ見せてきます。結構やっぱああいうファイターといいますか、結構強く振るタイプの印象はあるんですけども。メキシコ？はい。知らん。フィリピンはああやって降ってくるのが多いけど。メキシコはどうなん？いろんなタイプの人がおるんじゃん。そう。やっぱり日本人とは違う、もちろんなんですけど、バネというかね、こんなとこからパンチが出てくるのかっていうね。その意外性。そう。ここまではちょっとこう手数で花田で返しで強いのをちょっと。そうですね。ちょっと振ってきましたよね。そろそろ。あれ。
ディフェンスやっぱりしっかりしとかないと、あれ一発もうたら結構効くからね。ただ花田歩夢に関してはその前回のこの日本での最後の戦いとなった危ない危ない、もうガード上げてガード上げて仕掛けてきたレガネ。レガネがちょっとはい、花田トランクスがクリスチャン・レガネ、フィリピンです。そして銀のトランクス、赤のグローブが花田歩夢、ともに右のオーソドックス。ここですね、これでも近づいてきた時ですね。ガード越しもかなりこう効いてきそうな状況です。しっかりとこのジャブで距離。ローピは左。すごい左ボディ、左ボディ。左のフックを当てたところから少し畳みかけてきました。危ない。怖い。効かせるパンチは持っていますレガネ。ガード上げとかなあかん。ガード上げとかなあかん。相手はかなりこの右のストレートになっています。しかし左ボディも効いてる。花田のこのボディ、そしてレガネの右。うわ危ない危ない。明らかに腹は嫌がってるんで、もっと腹打っときたいですよね。ちょっと相手がこう仕掛けて、こう気持ちよく仕掛けられる前にこうボディをしっかりと集めてっていうところは。花田上ワンツー。これナイスボディ。こういうボディで相手の動きを止めます。相手はかなりこのボディを嫌がっているのを見てこられたから。ほぼ全員というぐらいみんな弱い。なんでなんかな、食べ物の違いなのか何かね。体の作りもあるかな。もしれないですよ。まあ誰かのフィリピン人がバナナ食べてるぐらい言ってたけど、それ絶対嘘やろ。というところは見られたところで、お勢いをつけた右ストレートを放っていきました。やっぱり評価してこの非常に全国この世界でも戦っている危険なボクサーであるというその評価を下していました。ボディ。この出所の難しい強いパンチというのを持っています。怖いな。今のもちょっと会長から怖いなという声が飛びましたけど、レガネもそうやけどスーパーフライというかフライ級ぐらいちゃうんかな。もうちょっと下でもいいぐらいなんかな。そうですね、なあ体格的には減量が下手なんかな。ただそうですね、いろんなスーパーフライ級でもやってますし、バンタム級でも戦ったりしてますね。大きめやねんな。はい、前回のタンザニアでやった時は多分スーパーバンタム級だったかなと。ワンツースリー。かなりガードしっかりと固めて相手に対応を見せているレガネです。さあ静かな展開が少しこの4ラウンドは続いています。やっぱあそこから返してボディを打ちたいね、花田君は。やばい、弱らせていって、これで最後上で、そう今の聞こえたんかな、今のドンピシャリということですね。そうあれでやっぱり弱らせていって、やっぱり最後上でボン、もしくはもうボディのままでもう寝かすか、聞いてるよちょっとね。惜しい。ただナショさん、明らかにこうやっぱ相手もこのフックボディちょっと嫌がってる。そうですね、明らかにボディ嫌がってるんで、もっとついていきたいですよね。ちょっとレガネもこのラウンドに関してはその力強いパンチはまだちょっとそうですね、手数は少ないんでパンチは一発はありますけど。聞いたボディ効かせた。左フック返すレガネ。これはもうもらうと怖いパンチは出しています。かなり強心気味。確かに右返す。コンビネーション欲しいね、コンビネーション。ちょっとレガネの方は単発に結構ブンという感じで。ワンツー。ナイスボディ。ボディから上。スーパーフライ級の8回戦です。ボディから上。まだボディ。しっかりとこの4ラウンドはボディを当ててという花田歩夢。いいね。メキシコからの逆輸入ボクサー。盛り上がります。それ面白いね、本当に。終わったら言ってみようかな。さあ第5ラウンドです。花田歩夢としてはこの3年7ヶ月ぶりの日本での一戦。その前回のそのお互いこの顔面を突くパンチ、レガネも少しペース上げてきたが、ナイスフック。ワンツーでかなり力強いフックを入れてます。ちょっと笑顔見せてるぞレガネ。少し不穏だが、ぼちぼち仕留めに行きたいね。さあただ手数はやはりここは花田。レガネそれ鏡見ながら左。しっかりとナイスボディ。ここもボディです。徹底してこのボディ。それが4ラウンドはかなりこのレガネの手数をもう本当に少なくさせるっていうのには成功しましたので、いいタイミングでボディ入ったら倒れるけどな。そ
そこをどう、花田としても決められるか。ここまで12勝のうち 8KO と、十分倒せるパンチは持っている花田です。やっぱり散らしといてね、相手が思ってない見えないところでボンと入れたら。おお、橋尾さん、ここもちょっとなかなかレガネは手が出しにくい状況ですね。そうですね、はい、ちょっとこうラウンドのね開始タイミングでいきなりこうブンと振った部分もあったんですけども、させてない花田の良さはどういうところですか。ただスピードがあるんじゃないですかね。スピードちょっと速い、レガネより。メガネもこの地元のその首都圏の大会では金メダリストというこういう実績も持っています。ボクシングの実績も持っています。アマチュアでですか。そうですね。へー、はい。このジャブからまたここはレガネがいく。なかなか会長こうレガネがこう前手がなかなか出しにくい状況になってますよね。見てる方は勝手やからね、もっと打ち合いせえと思うんでしまうんやけどね。でも行ったらちょっと怖さはあるんでしょうね。はい、もうぼちぼちそうやけどスタミナも切れてきてるんちゃうかなと思うけどね。レガネこんだけちょっとこう、やっぱりこう動かされて、ちょっと自分はブンと振ってる。自分以降もあんまり打てへんもんねこいつ。そうですね。あ、聞いた今聞いたって今のは今少しふっとこう、レフリー見たもんな今求めてくれよ思うてるじゃんが。いやそれはあたりちょっとなかなか定かではございませんが、年7ヶ月ぶりというところ、小ジムに移っての初戦という戦いでもあります。強いやつと以外戦いたくないとも言っていました。その中でさあ6ラウンド、ここまでは本当に終始リードパンチ、そしてボディもしっかりと効かせている花田歩夢。橋本さん、この6ラウンド入っても花田の動きどうでしょう、そこまでこう疲れなどは感じないですか。そうですね、はい、あとはその相手のやっぱり大きく振ってきたパンチに、はい、あとガードを割ってくるようなパンチ、やはりこのパンチの強さというのはこの終盤でも持っているレガネ。ナイスナイス、ちょっと嫌がったよかな。少し相手の予想を伺いながらフェイントを入れつつ先に手を出したのはレガネ。もうちょっと花子はまた目に行ったらええんちゃうかなと思うけどな。ちょっとでも本当にこう落ち着きながらこう相手の様子も伺いつつの展開ですね。あまりこう決めに行くっていうよりはちょっと見つつトントントンボディ聞いた明らかにボディ効いとるから嫌がってるもんな。なんでこう会長ボディの次の点でいうとどうでしょう。ボディの次っていうところでいうと花田、はい、本当にボディ効かせて締めるのが一番ベストですね。そうですね。かボディから上につないで、そうですね。いやなんかレガネももう半分ボディ打たれて、ナイスボディ、今のは良かったですね。これでボディついた。これでいいね。メガネなんとか立ち上がったが再三効かせていたボディがここでついにダウンを奪った。これでもう一回ダウン取れるめっちゃ効いてる。ああもうあり。ここで止めた。まだやったまだここはあれですね、ダウンですね。はい、さあこれで2度目のダウン。まだやるか。さああと1つダウンを取られますと試合が決まります。休んでますね。さあ6ラウンド残りまだ30秒ほどあります。まだ30秒や。はいはい行こう。さあそこでこのラウンドで花田締め切れるか。ついにこのラウンド1つのダウンを奪っている。クリンチうまい。ここでちょっとやっぱりこの辺りはやっぱり13戦というところをね、もう気持ち折れとんねんけどな。追い込め。おクリンチ。あとはクリンチ。なんとかこの回復に努めるクリスチャン・レガネ。さあ残り10秒。大きく振っていく花田。逃げ切ったか。右左。いや倒れじゃないですけど、そういう感じはありましたね。さあ7ラウンド2つダウンを取っているのは花田歩夢です。さあこの回復具合はどうか。青のレガネ。ボディ。ここもやはりまずはしっかりと左の手、ちょっとこの通常のジャブより強めに打っている印象の花田です。ワンツーボディでいいんちゃう。さあボディ今度狙ってきたのはレガネ。しっかりとリードジャブを打って自分の距離を取りに行きます花田歩夢。ボディから上。ナイスジャブ。ジャブでしっかりと下上打ち分けています。フェイント入れながら、さあ相手かなりもうダメージは多分あると思います。倒してほしいな。今日
実はまだここまで第6試合まではダウンはありません。KO はありません。ね、オール判定やもんね今日。ダウンも実はさっきのあれが本当に初めて。ああ、そうか。どうしよう、ナショさん、このレガネのダメージ具合どうですか？今もうなんとかうまいこと休んで少しでもボディのダメージを今軽減させてるところでしょうけど、まあでも一撃もうボディのダメージ残るんで、ここでもう一発綺麗なボディ当てたらまたもうすぐにダウンにつながるとは思いますけどね。そのタイミング、まあ本当にもう決めに行くっていうタイミングはあるとは思うんですけども、花田の動きとしてどうでしょうか？まあとりあえず疲れさせることを本当に念頭に置いたボクシング。ああやって守られたらなかなか打ちにくいんやな。難しいですね。今もここまで徹底的にディフェンスも逃げ回られたらなかなかまた綺麗にボディを当てるのはむずいですよね。ちょっと花田としてはある意味やりづらさを感じてる。見てる人はね、何でも聞いてんのにもう早く倒せへんねんと思うけど、ずっと絶対固められたらなかなかボクサーは打ちにくいって言ってね、みんな言う。かなりこう体勢もかがめながらボディだけは食らうまいぞ。そうもう本当そうですね。これあえたらクリンチしてくるでしょ。もうそこで打てもうアッパー。ああ、聞いた。今のローブローでした。まあここまでクリスチャン・レガネは2敗のうち KO での敗戦は1度。ちょっとまあローブローというところで一旦止めましたけども、まあなかなかレガネとしても結構。今日は野田レフリーローブローキックうるさいな。へえ。おーナイス。右の打ち下ろし。左のジャブ。さあもう残りあとそろそろ10秒というところ。もう10秒な。なんとかほんなら耐えろ。おああ、チャンス。なんとか耐えてるレガネは右に入った。レガネもかなりタフに戦っています。さあガードを崩すようなアッパー。フェイントから右。最終8ラウンドです。ボディ。いや僕はプロモーター目線もあるからね、はい、ここはずっと判定ばっかりでしょ、はい、ほんならやっぱり競馬はお客さん喜ぶからさ。そうですね、うんやっぱりこのボクシング一番盛り上がるのはやっぱりその KO そうの瞬間です。なんですよ。もう2つダウンは奪ってますので、もう1つダウンを取ればもう KO がその瞬間決まります。だってもう勝ってるのはみんなやっぱり分かってるわけじゃないですか。まあここまでの本当に展開からしてね、ほんならよし最後倒してくれと。1ラウンドからの展開を見ても本当にこのリードジャブから本当に綺麗なボクシングを見せて、まあどうしてもこうメキシコ帰りと聞くと、まあそういうメキシカンなこうスタイルをいろいろとね想像してしまうんですけども、本当にこう日本のこの本当正統派ボクシングを見せているここまでの原田歩です。ナイスボディ効いた。ここも効かせた。相手が下がった。なんとかここは強振を見せるレガネですけども、ここはしっかりとそのあたりの対応を見せています。本当に終始こう花田が本当こう疲れを見せずに戦っている印象ですね。そうですね。ここまでもうボディ徹底に守るとやっぱ難しいんで、やっぱもうそこはもう逆にフェイント使って顎を打ち抜いてほしいですけどね。このボディを効かせた部分でこの顎を、はい、ボディを打つと見せかけてその1個のフェイント欲しいですけどね。厳しい。厳しいな。松井さん、この一度その動画で見た時とこの花田の違いとかありました？こう見てみてよりやっぱいいなというのは。やっぱスピードもあってディフェンスもいいですし、やっぱまとまってますよね。ボクシングはね、いいボクシングだといいボクサーだと思います。なのであとはそのボディ効かせた後のそのまあ器用さといいますか、そうですね、その本当に顎を打ち抜く、そういったこの相手を倒すうまさみたいなところも見せていきたいというのは花田。ああ、ナイスジャンプ。チャンス今チャンスや。ジャブがまあかなりこのいい形で顔に入りました。ここも少し入ってます。さあもう1分を切っています。仕留め切って終えられるか花田歩夢。レガネもまあただ6ラウンドダウンを奪われたところがもう耐えてというところをかなり強めています。アボリー。30いった。いけ。ラスト30。今日まだこの興行 KO 勝ちがない中で、その中でしっかりとこの決め手を終えられるか花田。不思議なもんでね、KO 続いた KO 続くってね。ありますね。そういうことはね。さあ残り10秒。しっかりとリードジャブから右頼みかける頼みかける右おい横向いとるやん。右。それでも耐えたレガネ。第8ラウンド花田歩夢。3年7ヶ月ぶり日本の地見事フルマークでの勝利。ランカー相手に勝利しました。